はい、どうも皆さん、トライアングルです。というわけで今回なんですけど、いやこの2つの斬新いいな、東堂とこれいいな、やっぱりこれしばらくこれにしようかな。せっかくね、あれこれガシャで当たったやつだよね確か、この野原ちゃんのやつだよね確か、これのこっちだもんね。そうこれさ、かなり気に入ってるから、これしばらくなんか2番目かなんかに置いとこうかな。でいつもこのなんかよくあるホーム画面っていうかね、あのイベントでもらうホーム画面をこっちに切り替えて、で2枚目をもうずっとしばらくこの呪霊にしとこう。うん、これすごい気に入ってるわ。はい、というわけでごめんなさい、ちょっと雑談から始まったんですけど、今回ですね皆様、ついにありがたいことにですね、こちら交換所で、はい、これあこっちもだ、15枚も溜まってたわ。これ斬死ですね、斬死の SSR、 そして共鳴のコンペンが初めてだね、これかけらから、かけらから入手することができます。2個学長で1個使っちゃったんで、でも学長で使ってもあの悔いはない、学長は使ってよかった。で、ついにこれで2個になったと。一応ね、あの言っておくと、このファンパレパスですね、このファンパレパス、なんだこれ、なんか変なのついてる、ファンパレパスで、まあ、結構前にこれ実はもうとあの突破したんだけど、このプレミアム、プラス報酬詳細、これによって毎月2個もらえるので、まあいろいろ合わさって5ヶ月経ったのかな、ハーフバックぐらいからで、ようやくこれ2個ゲット222で、なんかかけらもなんかあれだよね、無限回路かなんかで4枚か2枚ぐらいもらって、でそれも合わさってついにこちら、10揃いましたということでゲットすることができました。これでもう1ヶ月、あと多分なんだけど1周年は結構大盤振る舞いしてくれると思うから、だから多分2個もらえると思う。 1個は絶対もらえると思う。なんか5000円かなんか課金したら共鳴のコンペンで、さらにもう1個なんかね結構おまけでくれるのよ。ハーフワンの時も2個もらえたし、結果的にね、ちゃんと課金1個は課金しないといけなかったけどね。うん、だからそうだね、2個もらえたとしたら4個もらえるんで、まあ少なまこらだとして、まあしばらくは1凸でいいかなって思うんだけど、まあそこには使おうかなと思います。でまああまりに少ながちょっと化け物すぎたら、少なが分かんないけどね、少なが化け物すぎたら、まあそうね、2個3個とか2凸3凸とかちょっとしていきたいなと、まあその状況に応じてねやっていきたいと思いますので、ぜひねまた1周年皆さんもね、これファンパレパス、まあ美課金の人は絶対これやった方がいいと思う。1000円でこの下のっていうか、まあ、プレミアムパス、これやればいいだけなんで、これで1000円でさ、ここも怪獣300個で、ここも、怪獣400個、これで700個で、こっちも怪獣500個、合計1200個からここも500個で1700、1800、1900、2000、2100の、さらに500なんで2100の2600、そしてさらに1000円で1000個もちゃんともらえるんで、だから1000円で3600個もらえます。はい。で、もちろん SSR コンペンとかね、ここら辺のファンパレチケットとか、こういう経験値がもらえるんで、美課金の人はぜひ課金ガチャはね、こちらのプレミアムプラス、こちらをやることをおすすめします。まあもちろん上のも含めたらね、それこそどうだ ?4000 ぐらいもらえるんじゃない?まあ全部、ここはね、いつも無課金だから、まあ関係ないんだけど。はい。というわけで、ちょっとこちらね、おすすめします。で、今回なんですけど、これコメントでいただいたんですが、どうやらね、これスコアアタック、僕が前さ、この編成で諦めたじゃないですか。あ、どうしても倒しちゃうって言って。諦めたこの編成、なんと、1億いくらしいです。はい、すいません。ちょっとあれからですね、ちょっと何回かやったんですけど、こんな感じで、ちょっとアレンジしてみました。ちょっと無理だったわ。何回かやって結局無理だったから、相手が、ごめん、忘れてたんですけど、ごめん、デバフ無効なんで、ガンガンデバフがかけちゃって大丈夫なんで、これ、失踪切りして、で、ゲトウスグルはデバフ無効だから、これ、呪霊操縦つこう。これをずっと打ち続ける。で、召喚一新して、もう、伏黒くんを、もう、多分、早々に、さっき成功したんですよ。看護相手。でも、残念ながら、錯乱したんだよ。伏黒くんが。で、動かなかった。看護相手の必殺技の時に。でも、あれが動けばいけるから、ちょっといけると思う。なんか、今回、ちょっと、もう一回チャレンジ。マジで惜しかったんで、
ょカットしてると、もう大幅カットしてると思うんですけど、まずこれでしょ、で、疾走切りして、で、ここキック。で、これはずっとこう。で、強者の余裕。これでどうだい？で、疾走切りで、必殺ゲージが、25以下になったら、次から多分必殺ゲージが上がるはず。で、この錯乱がね、さっきね、伏黒くん看護相手の時入んなかったんだよ。だからこれ何回か結構やらないといけない系かもしれない。強者の余裕、で、疾走切りして、必殺ゲージ上げ15以下だから上がるはず。で、連続切り払い、更新、呪霊創術功、強者の余裕、更新打つでしょ。で、ここで、たまってくれ、たまらず、たまれ、たまるよね、よし、OK、ここで、たまった、で、看護相手で倒すでしょ。倒すんで、更新でいい、まあ、ここは何でもいい。で、強者の余裕、これでいいよね、これで間違えてないね、間違えてないね、OK。で、これで、強者の余裕して、看護相手打つはず、よし、OK。出た出た、今度は出た。で、これ倒すでしょ。で、この状態で今伏黒くんがデバフをかけれる。で、五条先生が残り3ターンあるからフルまでいけるので、これ一回攻撃切り払いするじゃん。切り払いして更新して、あー待って、でもこれ学長バフかけ続けられねえ。あでもいや、あでもいや待って、違う、ダメなんだって、それじゃ。いや、大丈夫か、大丈夫か。で、ここで、オツするか、こう打つか。オツしよう。オツ。で、ここで、まず、耐えてよね、打ってよね。耐えてよね、打って、次、強者の余裕打って、で、学長は一回、必殺技打つ。で、その後、最後、更新の導きだな。だから、ここ、強者の余裕じゃなくて、耐えてよね、打つ。389、315、こちらね。ダメージ 15% ダウンはいったんだもんね。で、こっちだね。これ打つ。ちょっと待って、絶対間違えない。デバフかける。ちょっと待って、一回デバフかける。で、更新打つ。呪霊操縦通す。ダメージ当たり、必殺ゲージ溜まる。で、耐えて読んだから、あと2ターン。ちょっと待って。オッケー、いける。更新。で、切り払いしてデバフする。呪霊操縦通すする。で、攻撃。で、次は、デバフをかける。デバフかかってるよね、ちゃんと。デバフがかかるね。オッケー。だから、切り払い。で、ここで、呪骸大進撃打ちます。これ、更新の導きすると、次打てないんで、呪骸大進撃打って、でも、更新の導き先打って、次、呪骸大進撃だと、連携が、学長と、ゲトスグルになっちゃうから、連携 50% は絶対この、2人で連携させたいから、ってなると、呪骸大進撃打つ。で、もう一回、呪霊操術、こう、いや、瞬撃火力上げる ?50% でしょ。いや、でもこっちだな。まずこっちだな。20%、 待てよ、待って、 18%30%、 体術だよな。いやでも火力持つんだったらこっちだな。それじゃ、でここで強者の余裕打つ。自身に火力 66% だもんね。これで打つ、 OK、 これでいい。強者の余裕で切り払いしてデバフで呪骸大進撃でデバフかけれるよね。 OK、 かかってる。で落つ。さあこっから次だ。ここだ。ここで切り払いして最後のデバフで更新導きする。で交流からの紫。さあこれでどうなるか。もうこれはもうできることは全部やった。 OK、 もうやれることはやったね。さあそして交流ナンバー入る。どんなもん。あーでも2400か、思ったより入んない。さあそして紫でなんぼ、4500か。で連携必殺で、あーでも全然いかないね、思ったより。あーそうか、こんなもんか。あれ、じゃあさっき前と一緒やね、変わらんね、ほとんど。あれ、待って、まあダメか。まあでもまあまあでも正直やりきったかな。はっきり言ってやりきりました。もう十分です。はい、ここで負けないで。負けることはないだろうけど、まさか負けることはないだろうけど、やめてね。負けるようなことだけはやめてくださいね、これ、トラミンさん。これで負けたら、敗北などありえない。大丈夫、さすがに大丈夫。ありえない。うん、やばいですぞ。焼けもんだ。いけ。ありえない。あ、看護相手でとどめさすか。オッケー。更新、交流。まあ、一応、与えるだけ与えとこう。看護アンエイテイ。で、100万で交流。これ関係ないもんね。あ、でも5000万いったわ。オッケーオッケー、5000万いきました。ありがとうございます。うん、今だ。よし、そうね。
いやでもいけるだけいったんじゃない。とりあえず5000万突破したんでよかったです、まあ、個人的には、まあ、大満足です。はい、ハイスコア更新ということで、初めてなんじゃないかな、僕5000万突破したのって。そうだね、初めてですね。前回4700何万だったっけ、そんぐらいだったけど、ハイスコア更新ということで、まあこれからもね、また多分スクナとか出てきたら、あのさらになんかこのいろいろインフレみたいな感じは出てくると思うんですけど、まあやっぱりそうね、1億とかいつか頑張ってやってみたいなと思います。はい、というわけでじゃあ今回このあたりで終わりたいと思います。よければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それじゃあお疲れ様さ、バイバイ。